そして迎えた最終回、ツーアウトながら巨人は今日一軍登録された矢野がフォアボールで出塁。しかし2点を追いかける場面、ツーアウトから一か八かの盗塁は失敗。巨人ちぐはぐな攻撃で連勝はならず、再び借金生活に逆戻りです。バッカじゃなかろかるんば巨人面白い野球するね、野球は意外性のスポーツ。